トワイライトタウン、ラストマップかな、これ。攻略本、とか、まあ、アルティマニア持ってるんですけど、そんなに僕読まないので、マップとかはあんまり読まないんですよね。コラムみたいなのは結構読むんですけど。完全新マップやね。僕知らないんだけど、路面電車が走るよね。おかしいな、俺も全然見覚えがない。僕もだ。おかしいぞ、今まで訪れたのは全部空の記憶にある場所だったじゃないか。だよな、でもダメなんだ、何にも思い出せない。ひょっとしたら城の魔力でこの町の記憶をなくしたのかも。なんてことだ、私たちはかなり記憶を失ったらしい。大丈夫だって、ほらこれ。ナミネがくれた思い出ね。このお守りには大切な思い出があってさ。俺たちが小さかったからたくさんの流れ星が落ちた夜があったんだ。波に怯えちゃってさ、島に星が落ちてきたらどうしようって泣くから俺言ったんだ、もし星が落ちてきたって俺が全部跳ね返してやるって。こんな風におもちゃの剣でカッコつけて約束したんだ。そしたら波にはありがとうって笑ってこれをくれたんだよ。ごめんなさい、ソラ。私のために。ナミネが生まれた時から大事にしてたお守りだって。そんなに大切なものを。それでナミネと約束したんだ。これからはお守りの代わりに俺がナミネを守ってやるって。なのにずっと忘れてた。ナミネもいつの間にか島からいなくなって、あいつに謝らなきゃ。トワイライトって夕暮れちゃうんか、宵闇なんか、そんな感じの意味やった気がしますが、TT、トワイライトタウン。もちろんハートレスおるよね。まあ、とりあえず進んでみましょう。1または0のカード。BGM すげえのどかなんですよね、これ。完全新マップですし。ここはね、ここで開けたらめっちゃええもの取れそうやけど、後々がしんどそうやからちょっとむしって、
デジョネーター、デジョネーターって、デジョンやんね。ストップグラビデーやろ。デジョン系か。5以上か。5以上やろ。5以下で青のカード、結構要求されるな。エンカウントサボったせいでだいぶカードが減ってきましたね。どうしたの？なんか胸騒ぎがするんだ。こんな場所知らないのに、進むうちにだんだん懐かしくなってきてさ。やっぱり来たことあったんじゃない？そんなはずないんだけどな。ナミネのことみたいに今までの記憶をなくしたから思い出してきたんじゃないのかな。ちょっと違う。ナミネの時は、なんていうか、あいつと一緒にいた頃の記憶が欠片みたいに浮かんできてさ。今度は違う。記憶はないのに、懐かしいって気持ちだけが大きくなってきてる。そうか、懐かしい。ソラ、一つだけ聞こう。その懐かしさとナミネの思い出、お前にとって真実はどちらだ？ナミネに決まってるだろ。懐かしい気分はあるけど、こんなのお前が仕掛けた幻に決まってる。記憶とはむごいものだな。消えて忘れるだけでなく、歪んで人の心を縛る。何を言ってるんだ？たはずだ。ここはお前の裏の記憶から作られた世界だと。お前の心の裏側にはこの地の記憶が存在している。心がここを知っているのだ。嘘だ、そんな記憶はない。記憶という鎖に縛られ、自分の心を信じなければ心を捨てたも同じことならば、ソラ、お前はもう勇者ではない。記憶に操られる人形だ。そう、私の陸と同じだ。この世に存在する価値はない。私の陸、価値がない？ふざけるな。お前が陸を変えたくせに、お前の言ってることなんて全部嘘だ。心を捨ててなんかない。お前を倒してリクもナミネも助けてみせる。それが俺の心だ。もう一回戦うの？マジでこいつ強いからあんまり好きじゃないんやけど。しかもさっきと同じような感じの体力あるしよ。削り行きの大変なんやね、こいつ。でもまあさっきよりかはちょっと弱いか。
アイスニードルはね、焼きやすいからね、大丈夫だよ。だってもうたけど。強い強いそれ。そろそろジャファーゲーに入ろうかな。数字がでかい。とりあえず数字がでかい。強い強い、それ強いって。あれはゼロで弾くべきやったんか。ここまでボスラッシュさせる？結構しんどいんやけどな。アイスニードルは避けやすいから大丈夫やけど、基本的に攻撃をさせないっていう形で多分いけるはず。
割り込んで、にしても攻撃力が足らんな。いかん、遅かった。単発で使ったところを狙って、よし、カバーしてくれんかな。してくれんかった。うっすやー、なんとかギリギリ回復したけど、加点、カードの使い方がわからん。エリクサーってどこまでが回復するんや。ちょっと検索。アイテムカードやろ。すべてのアタックカードとマジックカードを瞬時にリロードする。アタックカードとマジックカードをすべてリロードする。それは分かっとんやけどね。ケアル増やせんか。ケアルラ、ケアルガみたいな使い方するかな。こんな強いボスはやり続けたくないもん。とにかく強いもんこいつ。てか体力が多すぎるわこいつ、ほんまに。もうちょっと自重してほしいな。フリーズ、よいしょ。
終わりだ。よや終わりだ。ドナルド。序盤はね、まあまあないけどね。ケアルが アイスニードルは避けやすい。っていうかさっきのメガエーテル、メガポーションか、発動できてよかったマジで。ちょっとヒヤヒヤしながら発動したんですけどね。クソ遅かった。これめっちゃ食らうんよな。こっからジャファー使って一気に畳みかけよう。弾いてからの ゴリ押しじゃい。おっしゃー、勝ったー、勝ったお、ビクセンや。HP 上げよう。記憶に縛られて、なおこれほどの力を持つとは。そんなことどうでもいい。リクを元に戻せ。元に戻せ。あのリクはもう、虚無の暗闇に。落ちるしかない。それはお前も同じだ、ソラ。波音に惹かれて進んで行けば、記憶で縛られ、心を失い、やがてマルーシャの道具だ。マルーシャ？そいつと波音に何の関係が？アクセル！よう、ソラ。いいところで邪魔したか？ねえ、アクセル、何を？余計なおしゃべりを終わらせてやるんだよ。あんたの存在のとな。待ってくれ。俺たちはただ存在するだけの誰でもないものだ。でもあんたは記憶も存在もここで終わる。嬉しいだろう。やめろ。消えたくない。じゃあな先輩。
なんだよお前ら。さあな、俺にもよくわかんねえ。なんか重たい話になったね。でもまあこれでトワイライトタウンは終わりかな。はい、ではここで一旦終わりにしたいと思います。よかったら続きも見てください。ペンギンでした。